はい、皆さんこんにちは。今回の献立はバランスいい鶏とお肉両方ある献立です。では行ってみましょう。1品目、フライパンでパパッと作ります。きのことたっぷりのプルコギとハムのマリネです。では行ってみよう。じゃあまず材料から切っていきたいと思います。プルコギの材料からいこう。ニラはざく切りです。韓国系のご飯ってね、キムチ鍋もそうだし、スンドゥブもそうだし、チヂミもそうよね。入れると美味しくなります。しめじは手でほぐしましょう。大きさはね、そんなに神経質にならず適当にパパッとちぎっちゃったら良いかと思います。エリンギと椎茸、こっち薄切りしていきます。ここも忘れなく。続いてエリンギも切っていきましょう。ちょっとね大きいので半分に切って薄切り。はい、こんな感じ。玉ねぎスライスしていきます。玉ねぎね、主菜副菜両方とも出てきます。共にね薄く切ってしまうので両方一緒に切っちゃいましょう。でサラダの方はさらしてください。辛いからね。で切るときは繊維に沿って縦にスライスさと切っていきましょう。そしたら半分ぐらいね水にさらしていきましょう。後ほどサラダにして和えるので一個一個ね切れ剥がしていきましょう。でこっちはね炒めちゃうのでこのままで大丈夫。ハムねちょっと大きめに切ります。いつも細切りにしたりするんですけど今回は4等分で、これね事前に剥がしておきましょう。これもね一緒くっついてると和えづらいので一回こうやって剥がしておく。そしたらねお肉ちゃんねよいしょ、はい、塩コショウで下味、お酒も入れておきましょう。調味料も加えましょう。これでねしっかりねお肉に下味つけておくだけで味がさらに美味しくなります。下味ねバカにならないからね。でよくね揉み込んでおきましょう。はい、 OK。 じゃあこちらでちょっと置いておく。フライパンにごま油、玉ねぎときのこ炒めていきます。ニラはねちょっと待っててね。はい、じゃあ具材炒めていきます。ちょっとしんなりするまでねしっかりまず炒めましょう。野菜がしんなりしてきたのでお肉加えます。今日のメインお肉漬け込んでこう塊になってるんでちょっとこうバラバラにしながら、そしたら色変わってきたら最後にニラ加えてさっと炒めたら完成です。余熱でね火入るので早く火止めちゃいましょう。でよくこう混ぜておいて、こんな感じ。そしたらね盛り付ける前に副菜仕上げたいと思います。じゃあ副菜作ります。先に調味料入れとこうかね。よし入れてよいしょ入れます。お酢と砂糖、オリーブオイル、レモン汁よくね混ぜる。ちょっとねこう空気含むように激しく混ぜましょう。そうするとね少しずつこう白い透明になってきます。でちょっとねこれでっかいスプーンで混ぜてるんでなかなかよく混ざんないんですけど、じゃあ混ぜてきとかねだとよりよく混ざります。いいね、悪くないですね。そしたら食材入れておきます。玉ねぎこれちゃんとペーパーで水気取ってください。ここね甘いと味めちゃめちゃ伸びます。なので薄くなっちゃうね。あとはよくあえる。すごいシンプルだよね。そしたら塩少々味整えて胡椒。じゃあどちらも盛り付けます。ちょっとね火入れました。熱々で出しましょう。きのこがねたっぷりだとなんかこう秋冬来たなって気がするよね。もしねあれば最後トッピングでごま、糸唐辛子ね、韓国唐辛子なきゃないで OK ですよ。1品目完成。そして副菜もねできました。簡単だよね。もうね副菜はねこれくらい簡単でも全然いいんですよ。胡椒も絞っちゃおう。これで完成。続いて火曜日です。ちくわとかつおの衣揚げ、そして具だくさんのあったかの豚汁です。ちくわからいきましょう。ちくわねそのまま食べても美味しいんですが開けるとねぷくっと膨らんで美味しいのよ。なのでまず半分にしていきましょう。そしてさらにそれを半分ねザクッと、ししとうをちょっとこう上の部分ザクッと落として、でこのままね揚げたり焼いたりするとししとうは大体爆発します。
やけどするからね、気をつけてください。で軽く線をスッと2箇所ぐらいかな、スッと入れておきましょう。そうするとね、揚げたり焼いたりしても安全なのでスッと入れておきましょう。あとようじとかねでプツプツプツと3、4箇所、5、6箇所ぐらいかな、ちょっと多めに穴開けるのでも OK。 じゃあ野菜切っていきます。こちら豚汁ね、豚汁いきましょう。さつまいもは半月切りなので、ちょっとね僕は個人的に大きめな具材が好きなので、他の具材も少し大きめに切りましょう。続いてレンコンね、美味しいよね。僕らのね献立よくレンコン出てきますが、めんどくさがらずにぜひ調理してください。ちょっとめんどくさいからね、レンコン半分にしてザクザクと乱切りにしましょう。食べやすいサイズでね切ってください。こんな感じでね。人参こんな感じで縦でまず切りますとしていきましょう。ここもね皮むいて、トッピングねのっける青ネギは小口切りにしておきましょう。豚肉のカットしましょう。食べやすいサイズに切りましょう。大体食べやすいサイズに切りましょう。そしたらお塩で下味して全体的にねしっかりとよいしょ、こんな感じね。でお酒ね、料理酒と清酒ありますが、僕らは清酒使ってます。料理酒ね塩入ってるんでね、清酒がおすすめです。そしたら鍋にだし入れました。だしね、だしパックで取ってもいいし、本だしとかね、ああいう顆粒でも OK です。煮ていきましょう。まずね根菜系からいきます。ガンガン煮ます。時間かかる方先に仕掛けてください。献立ってやっぱりバランス、どういう風に調理していくのかなっていうのを考えながら作る方が、あったかいものあったかい、冷たいものは冷たいでやっぱ食べた方が美味しいからね。なのでちょっと時間かかるものを先に仕掛ける。今回は豚汁の方が時間かかります。なので豚汁から仕掛けます。じゃあまず揚げ衣作っていきたいと思います。お水入れる。今回マヨを入れます。マヨね、マヨを入れてよく混ぜる。でね、結構ねこうダマになるのでよく混ぜてください。シャカシャカシャカと泡立て器みたいなやつとかよく混ぜれます。よく混ぜる。で中に塩少々入れました。で鰹節を入れて鰹の衣完成。じゃあ揚げていきます。でこれねすぐ動かさない、揚げ物の鉄則。よし、温度はね170度ぐらいでやってます。IH なのでね温度設定はしてます。そしたら繰り返しましょう。いいね、美味しそうだね。ちくわね、ししとうはそのままある程度こう色づいてきたら OK です。でちくわはねこう膨らんでくるんですよ、ぷくっと。そしたら OK。もともとちくわもね練り物そのまま食べれるもんなので、ぷくっと膨らんで火が入ったよっていう合図なので、そしたら OK です。揚げたてが一番うまいです。そのまま食べてお酒飲んでもいいし、ちょっとね置いとくと縮んじゃうんだけどね、でも食感はしっかり残るんでご安心ください。いいね、最高。そしたら残りのちくわも一緒に揚げていきましょう。そしたらちくわ揚げてる間に豚肉入れていきましょう。豚汁ね、豚肉はね外せない。ちょっと一手間ですが、こうやって入れたらほぐす、入れたらほぐす、繰り返してください。さつまいもはいい感じに柔らかくて崩れてる。美味しそう。こんな感じで豚肉散らしました。そしたらこのままね火入れていきましょう。じゃあちくわこちらひっくり返します。いい感じだね、膨らんできたね、ちょっとずつね。いいですね、美味しそう。豚汁に味噌を溶いていきましょう。最後醤油一文字で軽く温めて、こちら完成。ちくわもねいい感じのきつね色上がってます。どんどん取り出しましょう。盛り付けましょう。美味しそうだね。ぜひこれね揚げたて食べてほしい。なんかちょっと時間経っちゃうとね美味しいんだけど、やっぱ揚げたてのねこういうインパクト
威力には勝てないなと僕は思うので、ぜひ追いがつおこちらで完成。さつまいもがいい感じに崩れとる。このね崩れ加減がたまらんのよ。このね味噌汁の方にもねしっかりさつまいもの旨味が溶けるからね。しかも今回は豚汁1個の主菜として立ってるので、ちょっと大きめの器にのせました。ほい、最後にネギたっぷり振ったら完成。水曜日、ブリが美味しいバターとポン酢で仕上げます。ブリバタポン、副菜小松菜と卵の中華スープ。材料はキノコからいこうか。下を落として、手でほぐしましょう。食べやすいサイズに切る。こんな感じ。しいたけはちょっと大きめの細切りしましょう。下だけちょっと落として、えのき、これもね手で裂きましょう。スープの野菜、小松菜切ります。これほうれん草でも OK よ。小松菜あったら小松菜でやって、ほうれん草だったらほうれん草で、どっちでも OK です。ざく切りにしました。ぶりいきましょう。ぶり塩、割としっかりめにしてください。で両面ねしましょう。でぶりね塩を振ってちょっと置いとくとドリップが出てきます。そしたらそれしっかり拭きましょう。じゃあ塩コショウしておきます。よし。じゃあ卵事前に溶いておきましょう。白身切るようにねよく混ぜます。これねやっぱドロッとしてるよね。ドロッとすればなくなるまでよく拭きましょう。斜めにして、でこう引っ張ってあげて、まだあるなって言って最後までしっかりやりましょう。そしたらねぶり水気取っていきます。しっかりこれ拭いていきましょう。これやるかやらないかでぶり苦手な方もきっと食べれるようになるんじゃないかな。両面ね出ます。なので両面しっかり、だいたい置いてた時間は5分ぐらい。よいしょ OK です。バッチリ。そしたらフライパンに油敷いていきます。フライパン温めましょう。まずねしっかりで、フライパン温めてる間にぶり粉漬けしていきます。はい、簡単にね粉漬けするにはポリ袋便利です。ポリ袋に入れて、で粉入れます。全体によくまぶるように振っていきます。で小麦粉ね今回入れてますけれども、こうやってねすると洗い物もね出なくていいよね。よし OK。 よし、フライパンも温まってきました。そしたら焼いていきます。でこれ粉漬けするときね、焼いたり揚げたりするときお伝えしてますから動かさない。ステイ。でこのままこちらの面も焼いていきましょう。周りにねきのこ入れていきます。きのこで周りに入れて、お酒ずーっとそしたら蓋します。このままだいたい2分から3分ぐらい蒸し焼きしていきます。で火加減は今弱火になってます。弱火じっくり入れていきましょう。そしたらこの間に鍋移ってスープ作りたいと思います。鍋に鶏ガラ、そしてお醤油よく混ぜる。ここに小松菜入れていきます。でね、葉と茎ね、今回一緒に入れちゃって大丈夫です。卵を入れていきます。卵ね入れたら動かさない。このままちょっと置いとく。火加減は今弱火と中火の間ぐらい。グーっていっぱいね動かすと卵がめちゃめちゃこうちっちゃくなる。こう具材として楽しみたいのであえてここで待つ。である程度固まってきたら1回2回ぐらいこう動かしたらもう完成で、ごま油をくるっと回して塩コショウで最後味整えます。塩そうするとねこんな感じで卵がしっかり具材として楽しめるスープが出来上がります。いい感じに仕上がっていると思います。いい感じ。よし、そしたら最後味付けの仕上げ、ポン酢周りから入れてバター真ん中にポンと、あとはしっかりなじませて完成。美味しいよね、バタポンきのこソースだからね。でポン酢がしっかりね温まったらこちらも完成。ではぶり盛り付けましょう。今回ね3枚焼いたので僕はねちょっと
食いしん坊なので2枚食べます。でソース、よし、手前にグッと。そしてね、ソースあるんでね、ソースもねちゃんと最後かけてあげてください。お好みでネギちゃん散らしてください。スープもね美味しそう。いいね。熱々で召し上がれ。寒くなってきたからね、スープがうまい時期や。うい、完成。さあ、週も後半、木曜日、豚バラの白菜、うまみがたっぷり味噌で仕立てます。そして副菜、秋のごぼうサラダ。材料切ってきます。白菜ね、柔らかいこういう葉の部分とちょっと硬い芯のある部分ねがあるんで、調理法を分けます。これくらいかな。よし、分けました。そしたら葉の部分は結構大きく切っちゃう。大丈夫。ザクザクと。芯の部分は結構硬いのね。このまま切ると結構バラバラになるから、ちょっと分ける。1センチ幅ぐらいで切っていきます。このくらい、こういうふうに。で、後ほど調理するタイミングに茎の部分が先に出てきます。なので葉と茎はね分けて置いておくと後で調理が楽です。小松菜も一緒。葉の部分はザクザクで適当に切っちゃって大丈夫。これね、茎の部分は根を落として、これも3等分ぐらい。副菜の方の根菜切っていきます。根菜ね、ごぼう、これも皮むいちゃいました。でちょっと斜めに切っていきます。で鋭利に斜めに切っていきます。こんな感じね。横に並べて縦に細く千切りにしていきます。これでね、さっきみたいにねちょっと縦に細長く斜めに切っておくと、こういう千切りもできますよと。この後ね茹でるんで、ちょっと食感がしっかり感じれるぐらいのサイズの千切りにしています。そしたらごぼうは水にさらしておきます。人参も千切りにしていきます。千切りにします。豚肉もう切っちゃいましょう。一口サイズに切っていきます。そしたら塩コショウ酒しておきましょう。そして酒で、食材は準備 OK かな。じゃあ野菜まずいきましょう。でね、硬いとこからね、こうね、芯だからでね、芯のね部分ちょっと硬いからね、先の方に入れると割と仕上がりの時にね食べやすくなってます。そしたらお肉重ねます。ある程度広げてください。ちゃんとね、こうやってね。そしたらまた白菜ババッと跳ねて、小松菜の入れて、白菜に作って、でまた肉跳ねて、お酒多めのお酒じゃーっと入れたら、あと2つで、このまま5分間ぐらい蒸します。そしたら鍋で根菜茹でましょう。人参とごぼうちょっとね柔らかくなるまで煮ています。茹でてる間に蒸しにのっけるこうソース、そしてこのね茹で終わったものをあえるタレ作りたいと思います。まずは副菜の方の和え物、マヨネーズ、こちらでごますりごまね、よく和える。よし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 、よく混ぜたらこっちは準備 OK。 こちらね、味噌とニンニク、そして高菜も一緒に入れちゃいましょう。よく混ぜる。この後これ蒸し野菜の上にかけていくので、ちょっと伸ばしましょう。 50ml のお水、よくね混ぜましょう。結構お味噌ってね溶かしてる、よく馴染んでる状態で使っていかないと結構味が固まっちゃうので、丁寧によく溶かしましょう。よし、そしたらねざるにあげていきましょう。でよく水切りましょう。ドン。美味しいねこれね。いいですね、香りもいいですね。美味しそう。馴染んだらこれで副菜1品目完成です。よし、じゃじゃん。いいじゃない、うまそう。湯気もいい感じ。先ほどのこの味噌ソース全体に回しかけて、最後、蓋で大体ね5分ぐらいかな。5分ぐらい蒸してください。これこのままねテーブルにボーンと出してみんなでつついてもいいと思いますし、お皿に盛り直しても美味しく仕上がると思います。そしたら盛り付けるよ。結構ごぼう大きめに切ったからね、食感を楽しめると思います。こんな感じで完成。じゃあ5分経ったので開けます。パカッ。じゃん。
いいよ、美味しそう、バッチリ。よいしょ。いいね、汁気もいいね。白菜とね、豚肉のこう旨味がしっかり混ざったうまいソースが下に溜まってるよ。うまそうや。小松菜もね、アクセントになっていいでしょう。よし、もりもりのっけて、よし、こちらで完成。今週もお疲れ様。金曜日、味しみ鶏大根、そしてレンコンとベーコン、ピリ辛の中華きんぴらです。では今週もお疲れ様でした。まずね、主菜の鶏大根、美味しいねこれね。大根は皮むきましょう。シュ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 ッと。だいたい1センチ幅ぐらい、これくらいかな。ストンストン。生姜もじゃあピーラーで皮むこうか。薄切りにしていきます。今度は副菜の方いきます。レンコンね。レンコン今週再登場。輪切りにしていきます。で、ちょっとね、きんぴらなので薄めに切ります。きんぴらなんでね、熱いとなかなか食べづらかったり、火が入りづらかったり、いろいろとね、ありますんで、薄切りしていきます。はい、続いて、ベーコン。ベーコンを切ります。ベーコン1センチ幅です。はい、こんなもんかな。鶏肉、塩コショウ、酒します。お塩して、なじませておいて、お肉の下処理 OK。大根をレンチンしていきます。大根はね、結構水分量が多い野菜なので、お水とかかけなくても大丈夫。レンジ600ワットで7分ぐらい。スタート。レンチンしてる間に、こちらの調理も進めましょう。今回ね、鍋使ってもいいんですけど、ちょっと深めのフライパンでやってます。もうフライパンでね、基本的に全部調理できちゃったらね、めちゃめちゃ楽なんでね、僕は今回フライパンでいってます。で、ちょっとこのまま 300ml ぐらいかな、だしを入れたりとかするんで、ちょっと深い方がいいです。入れていきます。鶏肉ね。で、焼くときは皮目から、必ず皮目から。で、よく油なじませる。よし。で、このまましっかり焼き色がつくまで焼いていきます。大根ね、1分経ったんで入れます。やけど気をつけてね。調味料たち加えていきます。だし、生姜ね、これ決めてよ、今回のね。このまま醤油、砂糖、酒みりん。そしたらあとはね、このまま煮詰めていきます。いい感じにね、味が染み込むまでいきます。よし、こんな感じ。そしたらね、このままグツグツと10分ほど煮ていきます。出します。はい。じゃあこの間にね、きんぴらレンコン作りたいと思います。ごま油ね、入れて、ベーコンを先に炒めましょう。これちょっとカリカリになるまでいこう。なので、ベーコン一個一個広げてあげて、ベーコンがね、ちょっと炒まってきたので、パンチね、加えていきます。じゃあこのままね、炒めていきます。いい感じにベーコンね、カリカリしてきました。そしたらレンコン加えよう。レンコン。でこれちょっとこうつまんで折れちゃっても大丈夫よ。きんぴらだからね。よし、こんな感じでレンコンが炒まってきました。ちょっとね、色が若干透明になってきたね。醤油、これ周りからね、鍋肌からぐるっと入れて、さっとあえます。おいしそう。これですりごまをシャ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 ッと全体になじませて、フライパン1振り2振りぐらい。そしたらきんぴら完成。レンコン、美味しそうだね。これだけでご飯進めとえ。よし、完成。こちらでレンコンのきんぴらでした。5分ほど経って大根もね、色が変わってきました。いいね。明日食べるとより美味しいので、明日まで待ってるんだったらぜひ明日食べてみるのもいいのかなと思います。ということで、今日のね、僕らはこう献立として作ってるので盛り付けていきましょう。で、生姜もね、美味しいので一緒に盛り付けてください。生姜も一緒に食べてね、僕らの冬のとても人気レシピ、ぜひ皆さんも作ってみてください。よっしゃ。このね、汁が激うまなのでお忘れなく。うい、こちらで完成。
いかがでしたでしょうか。皆さんの献立作りにね、ぜひ参考になれば嬉しいです。それじゃあまたね、バイバイ。